188cm 126.2kg 第5回極真世界大会第4位ジャン・リビエール。カナダの重戦車アイアンカーテン、ジャン・リビエール。いいな、いい顔しますね。赤コーナー190cm 96.0kg K-1 グランプリ97王者アリスト。ホースト東岡。さあアーネストホーストとジャン・リビエールの試合が間もなく始まります。なかなかアーネストホーストがリング中央に集まってきません。今日は非常に気合の入った表情をしています、ジャン・リビエール。ジャン・リビエールは本当不動心みたいな感じ で、ね、本当になんか目が座ってましたし、ホースも気合入ってますね。はい、さあそれではここで K-1 ルールについてご説明しましょう。この試合 K-1 ルールは3分5ラウンド制で行われます。ダウンは10カウント、1つのラウンドに3回のダウンでノックアウトとなる3ノックダウン制が取られています。頭突き、肘打ち、投げ技、関節技などは禁止されています。新生 K-1 キングアーネストホーストか。おお、左のローキック。このジャン・リビエールのこの左のローは最大の武器です。いや、ものすごい強烈なローキックですよ、ジャン・リビエール。そうですね、はい、おお、今日はジャン・リビエール前に出てきます。前回の佐竹戦ではまさにアイアンカーテン、鉄のカーテンと言われる鉄壁のディフェンスを見せました。あ、何かこれローキック対決という雰囲気も出てきましたね。ちょっとリビエールがいいですね。この試合は谷川さん、どういうところに注目してやっぱりですね、リビエールっていうのは本当に今まで倒されたことがないんで。そうなんですよね。アーネストホーストがですね、リビエールを倒せるか、それとも逆に言うとアーネストホーストのテクニックをもうリビエールがもう空手魂ですね、最後まで立って。さあローキック、あ、シャスティーラーがいてた。もうね、リビエールはね、倒すって言ってましたよ、ホーストを。そうですか。だからね、やっぱりリビエールもこの半年で成長してますから、しかしジャン・リビエールがそんな風にですね、試合前にこの相手を倒すなんていう風に言うことって珍しくないですか。でももうこれ倒しに行ってますよね、リビエールですね。それだけ何かこの試合にかけてる部分があるのかもしれません。はい、あのフック当てれば倒れます。そうですね。何せジャン・リビエールのウェイトは 126.2kg、 これでもちょっと絞れてきました、ジャン・リビエール。そうですね、ちょっと絞った方なんですよね。本人は 120kg ぐらいは行きたいって言ってましたからね。左フック、左フック、いや今日アイアンフックですね、左の強烈なフック。そして左のローだけど、はい、ホーストは冷静ですね、よく見てますよね。生田の修羅場をくぐってきた新しい K-1 キングアーネスト、ホーストローキック打った。ホーストの方が、もうね、佐竹の試合で分かったんですけど、130kg でブロックされると、蹴った方が痛いんですね。蹴った方の足じゃないですか。佐竹選手が骨折しちゃいましたからね。骨折しちゃいましたから。佐竹選手のダメージが本当大きかったですもんね、あの試合は。いや本当これ空手対キックのですね、本当に対立概念の分かりやすい試合ですよね。はい、さあ飛び込んでいく右のストレートでホーストが前に出ていきました。何せジャン・リビエールという選手は K-1 のリングでは本当に一度も倒れたことK-1 の初めて消したダウン。これまで今ご紹介しようと思ったんですが、空手時代でも1回しかない、 K-1 では倒れたことのないアイアンカーテンが今右のハイキックで切り裂かれました。いや、しかもですね、ちょっとダメージ大きいですよ。いや、立てませんでしたもんね。ちょっと本当危ないぐらいですね。いやもう一回見てみましょうか。綺麗なハイでしたね、今のは。これです、ここです、このハイです。モーリス・スミスが、モーリス・スミスが倒したハイですね。そうですね、第1回 K-1 グランプリでまさに脚光を浴びた時、
この右のハイキックでモリスミスを倒した。あの時と同じように何かあのジャン・リビエルの頭蓋骨が動いたような。お客さんも大喜びでしたね今のは。いやこのハイキックは久々に何か美しいハイキックを見ましたね。